はいみなさんこんにちはラボクボカロ教室のあきこですさあ今日はいよいようたたひかるのファーストラブの、えー、サビの部分のワンポイントレッスンを行きたいと思いますでは今日もまず歌ってみましょう。You You're always gonna be the one 今はまだ悲しいラブソング新しい歌歌えるまでの部分ですねさあ今日もだだだんこんなものを用意いたしましたファ、えーストラブの サビの部分ですねちょっと下げましょうはいでは今日は英語もあるんですけれども、えー、頭からいくと you were always まずここ、まあ、リエゾンっていうんですね。You are always なんですけど、You are always、えー、ここの、えー、リエゾンですね。まあ、英語の発音はね、また洋楽編でお送りしていきたいなと思うので、えー、今日はかさらっといきますか。You are always gonna be my love.Be、えー、be my love.Be my love. これと日本語っぽくなるので、My l o v ま、ま y の部分をうま。うま o v e 感じでマイラブ、カタカナっぽく読まないで、マーラブ、ひらがなな感じで大丈夫です。えー、そして次が、ヒツウまあツーかまたここもウを入れてグルーブ感を出します。ヒつウカ、誰 <noise> か<楽>と、ここもカをクワ、クワって感じで、誰かとまた、クオに落ちても、ここもクおクオに落ちても、で、ここが、落ちて よりは歌う人は WOW、えー、ですね。WOW、うん、の,のことな、ね、ひらがなの WO って感じならいいので、ね、え誰かとまたコミュニテてもこういうクオとか、えー、クワウっていうだけで英語の発音っぽく聞こえるので洋楽っぽく聞こえてきます。えー、でも実際読むのはひらがな,な感じで全然読んでも洋楽っぽく聞こえるので、えー、歌ってみてください。 これもツーって感じですね。息がすごく、本当はまあツ、えーですけど、息がすごく入るからツーラー。You told me how. もここもトウ。ツ、えーって感じですね。You told me how. っていう感じで大丈夫です。そして、グルッ。You were always gonna be the one. ここも、be the one. っていう感じで発音すると、すごく綺麗です。be the one. えー、今はまたここにも「わ」が出てきました「わ,わ」っていう感じで「いまは」ま「また」「まだ」「まだ」「悲しい」さっきも出ましたね「家業」は「くわ」くわ「くわ」「悲しいラブソング」で「新しい歌」これ、えー、息をすごくもらう時に「たは」「たは」 新しい歌ってやるとすごく息がすごくきれいに流れてたくさん息を使って歌が光るのように空気をたくさん含んだ声のように歌って聞こえます。新しい歌で歌これもツアツアって感じで歌えるまでまでまで,まで,ですねこういう風に言葉を少しねサビの部分クワツア えー、たという感じで足していくと、えー、こういう部分が英語の発音に聞こえやすいんですよねそうすると、えー、この曲も洋楽風に、えー、聞こえてくる歌が、えー、光るのように洋楽風に聞こえてくるっていう感じですでは最後に1回サビの部分を一緒に歌ってみましょうでは頭からいきますせーの YouROW! You tell me how You were always gone. 感じです、えー、少しちょっと大げさに歌いましたけどこれをかっこよくぜひ、えー、歌ってみてくださいそれではまた次の曲もお楽しみに